おはようございます。今日は3月1日ですね。そうです、ついに3月入りました。シーカカルカっていう町におります。今日は、テリチョベースキャンプに向かいます。というわけで今から朝食です。こちらコーラ、それからまだ来てないですけどチョコレートパンケーキを頼んでおります。食堂の景色はこんな感じです。パンケーキ来ました。チョコレートパンケーキです。西さんもチョコレートパンケーキ、それからポテトスープ、食べたいと思います。さあ今9時50分ほぼ10時前です。今日はこの道をずっとまっすぐ、6キロほど進んだところが目的地でございます。テリチョベースキャンプで、こちらが今日泊まった宿です。ホテルティルチョピーク&レストランとっていう場所でございます。まあ今10時なんで、まあ1時2時ぐらいに着けばいいかなと考えております。それではそろそろ出発します。はい、進んで10分ぐらいかな、ちょっと険しい上り坂があります。今からここを登ってそのまま目的地へ向かいます。はい、現在10時半、出発して30分が経過しました。今、アッパーシェルカルカという町に着きました。まあ一軒、建物が一軒あるだけなんですけれども、疲れました。出発してからずっと上りだったので、まあ結構疲れたんですけど、ここから先ちょっと平坦な道が続いてるかなという印象です。でちょっとまあ GoPro じゃ見づらいんですけど、この中心の山ずっと道が続いていて肉眼では見ることができます。あの山の裏をくぐってさらに進むとテリチョベースキャンプ、僕らの今日の目的地があります。というわけでですね、このまま進みます。はあ、今11時前、出発して1時間ぐらい経ちました。吊り橋が目の前に現れました。吊り橋渡ったらこちら結構急勾配な坂を登って、多分その後は平坦か下る感じの道になるかなと思います。今日は結構細い道が多いんで、気をつけて進みたいと思います。はい、11時10分、とりあえず一山越えました。あとはこの見えている線の部分を歩いていって、この動画の中心部のある山を、裏側を進んでいけば目的地に着きます。でこの絶景いいですね。引き続き、安全に進んでいきたいと思います。
はい、今12時半です、コカ・コーラだけ飲んで、ちょっとここで休憩しておりました。あと3キロですね、そんなに勾配のある道が続くわけじゃないんで、そんなに時間はかからないと思います。だいたい2時間ぐらいでここから着くと思います。それでは向かいたいと思います。釣り町ベースキャンプまで、まあ、あと 1.5 キロぐらいのところに来ました。結構こういう感じの急勾配な坂が続いております。ちょっと気を抜くと危ないんですけど、まあ、普通に気をつけてれば大丈夫な感じの道でございます。まあ、あと1時間ぐらいで着くと思います。引き続き進みたいと思います。ここで休憩します、一回。
危なっ。まっすぐ、まっすぐ行きます。このまま？はい。足跡あるはずなんで、そこと同じとこ行けると思います。So dangerous. Thank you.これプテージョベースキャンプですね。見えました。すごいね。見えました。あとちょっと、あとちょっとす。頑張りましょう。頑張りましょう。
あのセーフ。セーフ。ティル町ベースキャンプ着きました。今2時40分です。まあ10時に出たんで、まあ4時間半かな。まあちょっと休憩とかいろいろ挟んだんで、あと写真撮ったりとかしたんで多少遅くはなったんですけど、まあ全然明るいしノープロブラムです。これからまあ良さげな宿にチェックインしてじっくり、休憩したいと思います。いい景色。来ましたね。今日泊まる部屋は209です。疲れてます。疲れました。疲れましたか。なかなか疲れましたね。コーラの味はどうですか。最高っす。最高っす。ご飯が楽しみですね。あんま腹減ってないかもしれない。やばい。疲れすぎてお腹すぎてない感じ。飲み干した。なんか体感で5キロぐらい痩せた気がします。相当こんだけ動いたらでも、絶対痩せると思うんですよね。まあ痩せ、僕もちょっと痩せた気がしますね。でもまだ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 です。お疲れ様です。はい、届きました。トマトスープです。これとツナのパスタが届きます。これが僕の夕食でございます。さて、まずはスープ届いたので飲みたいと思います。届きました。パスタのツナ、パスタビズツナです。想定の2倍ぐらい多いです。食べたいと思います。